思えば昨年12月8日我が無敵皇軍が北部マレーに壮絶無比の敵前上陸を敢行しており、ここに70日ルホール水道の炎の海を強行溶かして猛攻を加えることわずかに1週間、漏洩帝国120年の久しきにわたる東亜侵略の牙城シンガポールついに陥落。シンガポールにイギリス国旗を打ち立てたラッフルスの野望を虚しく崩れ、日照帰散として南海の果てに翻える。カバリオ島、フライル島を控えてマニラ湾の入り口に難攻不落と伝えられた鉄の島コレヒドール。昭和17年5月7日、もろくも梅雨。バターン半島攻略後、コレヒドール要塞に逃げ込んだ米比連合軍を悠々睨んでいた我が軍は、敵が頼む鉄壁の陣にまず正確無比な爆撃を加える。準備完了。時政に端午の節句5月5日、勇強行上陸部隊はノース海峡を一斉に突破。火を吐く火炎放射器を抱えて敵の統治下目当てて肉薄する。決死王国の一念あるのみ。よもや上陸はできまいとひたすらに賢人を頼みにした米比連合軍は、猛烈果敢な上陸作戦の前にまず最大の要衝マリンタヒルを失い、投降者相次ぐ。たまりかねた米比軍司令官ウェンライトは5月6日夕刻、8機を掲げてバターン半島カブカベンに至り、最高指揮官本間将軍に会見を求む。痩せ細り、さすがに憔悴の色、大井型敵将は、しかもなおこの会見において全米東亜軍の降伏を免れんと図る。されば我が方猶予すべきにあらず、翌7日にかけて再度の猛攻を開始。午前8時敵前上陸以来近々32時間をもって、東方面帝国陸海軍部隊は全要塞を撃滅。世界戦史に比類なき惨たる記録を残しました。ここに事実上フィリピン軍島の艦艇を終わったのみならず、アメリカの拠点をことごとく覆滅するに至ったのであります。不甲斐なくも率先投降し至れるウェンライトをはじめ、敵の捕虜約12,500。このコレヒドール攻略に至るまで、バターン半島をはじめフィリピン艦艇作戦に尊き御身をもってご参加あらせられた
東国の宮森広王殿下には荘園なお消えやらぬ5月8日同等にご上陸敵陣地をご視察あらせられました。かつてアメリカスペイン戦争の直後アギナルド将軍が3年猶予にわたってアメリカに必要な抵抗を試みたといわれる天然の要害に加えて鋭意力を尽くした近代的陣地構築は眼前に見る14インチの巨砲は無論のことおびただしい鹵獲品の山に武装され孫と鉄の島の名をアトールにふさわしく陣中向きの行軍ならずして誰かこの攻略を望み得たでありましょうか。地下にはさながら一つの町があり我が通爆を恐れたアメリカ兵がここに潜み賢しこにおののき我が砲撃に傷ついた妙もまた養っていたのでありました。戦士に不滅の大戦果を挙げてかねてこの時あるまではマニラにいらずと黙々第一線にあった本間最高指揮官は5月9日打ち降る日照期の波に迎えられ首都マニラに感激の入場をいたしました。マニラ湾に今ぞ敵へなしアメリカの野望をみじんに打ち砕いてフィリピン建設は本格化するに至ったのであります。焼き付ける太陽の下国熱実に130度を犯して我が陸軍精鋭部隊は軍旗を奉じマンダレーへの街道を歩む。離定表は物語る104マイル、未だマンダレーへの道しかしとせず、しかもあらゆる困難を突破して強行に強行を重ねる我が軍の猛進撃はイギリス重慶合作の連合軍を随所に細く殲滅しての快進撃、すなわち飯田最高指揮官統率のもとに3月下旬頓宮を一気に抜き去った行軍は炎症ルート貫通の決意も固く一路北上、北は雲南省に踏み入り西はインドに面して厳然たる陣を主観とする。休む暇もない進撃に暑さは厳しく喉は渇く、敵軍よりも頑強な悪役の逆襲もある。されど必勝の信念あくまで高く士気極めて旺盛なり、敗敵を追って部落にいれば重慶軍司令官英立公が儚い交戦の後をとどめている。これに引き換え行軍を心から信頼するビルマ民衆の歓迎ぶりは涙のにじむような熱烈さ、この辺りはすでに敵軍の逃げ足早くビルマ人の被害は意外に少なかったのである。イギリス軍を撃て重慶軍を葬れとビルマ旗を掲げ美しい清水を捧げて民衆は慕い寄る。イギリス人捕虜は次第に数を増してくる。
ミオ、余すところ82マイル、マンダレーへ近づいた。ビルマ炎症ルートの心臓部、マンダレーを守らんと敵は橋を落とす。この哀れな作戦を感じと笑って、飯田最高指揮官の命令一下、マンダレー攻略の火蓋は切られました。5月1日、ランヌーン突入よりわずか54日にして、勢力実に620キロ。不当のうちに尊くも散った戦友の骨を胸に、マンダレーへ入城。ここに北部ビルマの最大拠点は、ついに陥落しました。英将連合軍が、飽くなき焦土戦術に、ビルマ文化を誇る最大の宮都も、今は見る影もなく、破壊し尽くされた。イギリス軍、重慶軍一兵たりとも許すべからず、北へ、奥地へ、給水の軍は進められていく。